いたーす。いった。お、飛ぶねこれ。あんの？これはただの石？あ、そうなんだ。
はでもリリースかな。リリースするけど釣れました。いるんだ。やっと釣れた。もうちょっと沈めてみようか。マジで来た。やったー。長かった。いたんだ。いやいや、悪いサイズじゃないよ。うわ、久しぶり。危ない。落ちそう。久しぶりやん。持ち帰りますよ。いるじゃん。いやほら、浮きがさ、なんかおかしいやろ、動きが。あれ、イカが触ってるんじゃないの？違うんかな。ほら、合わせるかも。今度はついてると思うけど、おお、来てる。来た。こんな夜に釣れ始めると、これはイカでしょう。あ、なんかでかいかも。ほら、ついてる。よっしゃ。しゃー、来たよ。ありがとう。マジでありがとう。頑張ろう。おお、また沈んでる。合わせるか。次沈んだら合わせるか。あれ、根がかり。そう、ちょっと根がかりする。でかかったってこと？もしかして。あら根がかりじゃなかったんじゃない？今のもしかして。何してんの？何してんの？根がかりじゃなかったの？すいません。絡んでるよね。めんどくさ。わダメで。風が。やばいね。風がすごすぎる。刺激的。よいしょ。まだやめんぞ。海の中がこううねってるんでしょうね。すごい風。刺激ある。し
いや寒い。来た。